こんにちは。今回は通1の三角比の解説2回目ということで、特別な三角比、ただし鋭角という場合の説明をしていきます。前回すでにね、30度、45度、60度のサインとサインの話をだいぶ織り交ぜましたが、このページはそれに特化した内容になります。中学で習う特別な三角形、三角定規で出てくる2つの、ね、形、30度、60度、90度の三角形と、45度、45度、90度の三角形の2つを考えていきます。この2つは辺の比率をこう覚えてなきゃいけなくて、この30度、60度、90度の三角形なんですが、これは正三角形、すべての辺、角が60度になっている正三角形を真っ二つにしたものを表しています。で、真っ二つにするということなんですが、一辺の長さを2と置くと、ここはその半分なので1になります。で、三平方の定理を使って3番目の辺を算出すると、それがルート3、およそ1.7になります。90度、45度、45度のこの直角二等辺三角形は、これは、正方形を二つにしたものになります。で、この正方形の一辺の長さを1と置くと、こちらも1になりまして、三平方の定理で3番目の辺を出すと、ルート2となります。この辺の比率は、もう高校数学でね、サイン、コサインやってる時にバンバン使うものなので、完全にマスターしておく必要があります。これはもう本当にもう暗記なんですけども、忘れた場合は、正三角形の半分、正方形の半分、それから三平方っていうのを使って復元しましょう。はい。ここからね、次のようなことが言えます。三角形の3つ、直角三角形の3つの辺の比率が分かっているので、サイン、コサイン、タンジェントのですね、この角度だったら、計算機なしでも分かるということになります。では、まず187番を見てみましょう。187番。右の図を参考にして、直角二等辺三角形、ABC の斜辺 AB の長さが10のとき、AC と BC の長さを求めなさい。はい、ということでですね、ここが45度で、ここが45度の直角二等辺三角形があり、AB の長さが10だった時の AC の長さと BC の長さを求めたいになります。で、三角形はですね、二角が等しければ相似になります。二角が等しければ相似。で、相似っていうのは、その対応する辺の比率が全部一致するんだね。だから、中学生的な解き方をすると、ここの三角形 ABC と、こちらの三角形、let's say A'B'C' が、相似なので、辺の比率はですね、対応する辺の比率は10対ルート2になります。これが BC の方での比率と一緒なので、X 対1であり、で、また Y 対1になります。比の方程式はですね、この内側2つと外側2つの積がそれぞれ一致するので、ルート 2x イコール10かける1ということで、x イコールルート2分の10、有理化をして5ルート2となります。y は明らかにね、x と一緒なんで、y も5ルート2というふうになります。はい。これをですね、サイン、コサイン、タンジェントを使って解く場合は、こんな感じになります。10と x の比率、10と x の比率は、この45度を挟む2辺の比なので、コサイン45度というふうに表すことができると。コサイン45度は10分の x であるという式ですね。で、コサイン45度っていうのは三角形の大きさに関係ないので、この三角形のね、コサイン45度を見て、ルート2分の1になります。両辺に10をかけて、分母の有理化を行って、5ルート2っていう具合に出すんですね。同様に、y の方を求めたければ、もう直角二等辺三角形だから、x 出たら y も出ますけども、45度じゃなければそうではないので、y の方だけを知りたい場合は、10と y の関係を使って、y と10の関係は、反対の辺と斜辺だから、サイン45度という言葉を使って表すことができます。で、サイン45度っていうのはさっきと同じでルート2分の1なので、
y イコール5ルート2というふうに求めることができます。まあ、今の考え方は、この sin45 と cos45 というか45度じゃなくてもですね、計算機さえあれば40度の時でも30度の時でも x と y の長さは、まあ、表、あるいは計算機があれば求めることができるよっていうことです。はい。では、188番、まあ、表を埋めなさいという問題ですが、これはもう、まあ、暗記してほしいなってことになります。まずですね、30度の場合から見ていきます。30度の時の直角三角形の2、3辺の比率は1対2対ルート3です。ここから、sin 30度の値は、反対の辺と斜辺の比率だから2分の1になります。コサイン30度の値は、この30度を挟む2辺の比であり、2分のルート3です。タンジェント30度は直角を挟む2辺の比ですけども、横分の縦っていうか、まあ、サインとコサインの順番をそのまま使って、ルート3分の1となります。分母を有理化しておくと、これは3分のルート3です。これが30度の場合のサイン、コサイン、タンジェントになります。では続いて45度の場合ですが、ここが45度の場合は1対1対ルート2になります。サイン45度というのは、この45度の反対の辺と斜辺の比率なので、ルート2分の1。有理化を行っておくと2分のルート2になります。コサイン45度は、この45度を挟む2辺の比なので、まあ、やはりこれもルート2分の1。有理化をしておくと2分のルート2です。タンジェント45度というのは、ここのね、これ分のこれだよね。1分の1。まあ、つまり1です。まあ、1分の1です。これが、サイン、コサイン、タンジェントの45度の時の値になります。最後60度の場合ですけども、まあ、これと同じ三角形をね、こっちの方から見るんですが、まあ、分かりづらければ、こういうふうな縦長の三角形を一度こう書き直してみましょう。はい。ということで、サイン60度は2分の反対の辺でルート3。コサイン60度は60度を挟む2辺の比率であり、2分の1。タンジェント60度は1分のルート3、つまりルート3となります。まあ、こういうふうに、まあ、ここでは30度の三角形からこうサイン、コサイン、タンジェント出して、45度から3つ出して、60度から3つ出して、そういう順番で出しましたけども、この表の覚え方としては、今の順番はあまりお勧めはしません。だから今のね、表の埋め方は30度の時の図を書いて埋めて、45度の時の図を書いて埋めて、60度の図を、ね、書いて埋めてと、こう縦に埋めてったんですけども、覚え方としてはこっち向きで覚えてきます。覚え方としては、サインの値をこの3つセットで覚えます。こうやって見てみると、サインの値は2分の1、2分のルート2、2分のルート3。まあ、全部2分のなんで、上だけ見ると、1、2、3、ね。2分の1、2分のルート2、2分のルート3。ルート1、ルート2、ルート3というふうに、かなり規則正しい上がり方をしているので、これは覚えやすいんじゃないかなと思います。逆にコサインはですね、まあ、2分のルート3、2分のルート2、2分の1という場合に、こう、下がっていくね。3、2、1、3、2、1というふうに下がっていくんで、まあ、これはこれで覚えやすいんじゃないかなと思います。タンジェントだけちょっと分かりづらいんですけども、まあ、タンジェントは、まあ、3分のルート3、1、ルート3っていうね、1とルート3の組み合わせになりますが、まあ、これは、まあ、ちょっと覚えるのに時間がかかるかもしれません。とりあえず、サインはどんどん上がっていく、コサインもどんどん、コサインは下がっていく、タンジェントはどんどん上がっていくと、こういう感じで覚えておきましょう。はい。では、189番、直線の傾きの話ですね。右の図のように X 軸の正の向きとのなす角が30度で原点を通る直線の方程式を求めなさいということなんですけど、まあ、サイン、コサイン、タンジェント知らなくても解ける問題です。はい。
これはここが30度っていう情報になっていますが、それはすなわち傾きが分かっているということですね。傾きが、X の変化量と Y の変化量の割合で表されているんじゃなくて、この角度で表されているというところが新しいところになります。そもそも傾き、これ原点を通る直線だから比例の式で Y イコール MX というふうに表すことができます。で、この傾きが分かればいいんだよね。で、傾きっていうのは変化の割合。だから、横にどんだけ進んだで、Y に縦にどんだけ進むかの、この割合が分かればいいんですね。で、割合は別にこの点をどこの点にとってもいいので、まあ、一つの点を原点にとったときに、もう一つの点は、まあ、1対2対ルート3っていうのを使って、ルート3カンマ1にしましょう。そうすると、傾きは、Y の変化量、1-0、割る x の変化量、ルート3引く0で、ルート3分の1というふうになります。ということで、直線の式は、ルート3分の 1x、y イコールルート3分の 1x になります。これがどう三角比に絡んでくるのかっていうと、こことここの比率っていうのは、他でもないタンジェントという言葉で表せるんですね。だから、ここで今計算したものっていうのは、実は m は、タンジェント30度なんですよっていうことと一緒なんだな。だから、タンジェントは直線の傾きをこう表しているというものを実は使って、ね、タンジェントは傾きを表しているっていうのを使うと、傾きはこれなので、問題の答えは y イコールタンジェント30度という数字かける x っていうふうになります。はい。で、30度の場合は値を覚えてなきゃいけないので、ルート3分の1に書き直しましょうということです。これが30度じゃなくてですね、例えば70度だったとしたら、まあその直線の式は y イコールタンジェント70度という数字かける x っていうことになります。これ計算機がないとわからないけど、でも、まあそうやってね、直線の式を数式で表すことはできます。はい。このページの説明はここまでです。